東京医が6月に去年の6月27日に教育委員会の場で実況出版教科書は、国旗国歌を強制する一部の自治体がそれが気に入らないからもう使用を禁止というもうとんでもない横暴な、見解を出しました。で当然、まあ、その結果残念ながらそれでも選ぶという勇気のある学校はなくてゼロという結果になったんですね。これは全くもう職権の乱用もいいとこだ。本当にそれも250ページくらいある教科書のうちの100中の2行それが気に入らないからその教科書全体をもう否定する教科書と否定する。去年のその6月27日 の通知ですね、これを取り消せという、特許医が各校長に出して、はい、そうです、教科書を採択するなという、はい、見解、はい、あれを取り消せと、それは結局教育インタ教育基本法の、不当な政治介入にあたるし、でもうたくさんの法律の違反、学校教育法で教科書検定は文科省だけができることになってるんですよね。でそれをこの検定というのはこれを図書は教科書として適切であるということを認めるものですよ。それを教科書に検定は私たちは廃止すべきだと思ってるけど、それですら合格したものをこれは教科書として適切でないと肯定したわけですよ、公の場でね。それって二重の検定じゃないですか。しかも教育委員会は公開の場で行われなければいけないというのが東京都の教育委員会の規則なんです。しかしいきなり出てきて第11回だったかな、教育委員会定例委員会でいきなり出てきて何の議論もなく採択するんです。で私たちが聞いたところによると木村勉委員長が第10回の教育委員会が終わった後懇談の場で一人一人賛否を聞いて、それって非公開の場でのことですよね。だから公開の場で行われなければいけないって教育委員会規則にも違反してるわけですから、もう全てが違反している。もう本当に要するに安倍さんたちのもう本当に反動、保守反動、もうファシストたちがもう憲法をなんとか亡き者にしたいとずっと狙っていた何十年もの行政の中で教育をやっぱり非常に大事だということで育保者を作ること自体も安倍さんが富士山系グループの日枝さんと裏取引したってことがもう雑誌の中で明らかになってるわけなんですけど、その、安倍さんのとにかく日本国憲法を亡き者にする、特に9条で天皇元首化して戦前の体制を戻していく、そのためには教育等も、を変えて子どもたちを国のためには何をしなきゃ、もう自分の命も捧げるようなそれを利用することのその最先端に都教委が、常に私は文科省のお墨付きでやってたなと思ったんだけど、この実況出版問題でも少々と文科省が法令上問題ないと言いましたよと言ってるところで、本当にその先兵を都教委が、教育の改悪の民主教育平和教育潰しの先兵を都教委が先頭に立ってやってるね。だから自分たちの考えに合わないものは潰せ追放するって本当にファシズムですよね。それがもう教科書まで来たという、もう本当に国政なんとかと思うんですが、はい、ありがとうございます。はい。